やあ。お前たちそれをどうするつもりだ。おいおい、オラとの勝負はまだついてねえぞ。あいつは本当に入れ替わってたんだな。ドラゴンボール集まったみてえだな。サンキュー。あとはこいつを倒しておめえの体を切り抜かねえとな。よし、ナイスです。ちゃんと元に戻れます。銀龍が入れ替わるのは正しい歴史の真実。ガルド立ってないで貴様も戦わせた。やば、貴様の相手はこの俺だ。俺たちに支配されたたかが猿美しい風情が格の違いを見せてやる。調子に乗るな、この無能が。臭い、俺のそばで息をするなと言っただろうが。無能かどうか、今度かと思い知らせてやる。この低俗な猿野郎の頭に来るぜ。貴様に言われちゃおしまいだ。元に戻れたみてえだな。くそー、今度こそこれだ。チェーン、もうはいかねえぞ。
どうした？貴様の力はそんな程度じゃないだろう。勘がいいわね。あなたよね、私たちの後をついて回ってるのは。目障りなやつだ。ここで始末してやる。こいつらは、こいつらは歴史を変えているやつだ。とは、こいつがずっと俺たちの邪魔をしている。そうみたいね、ミラ。せっかく私たちが面白くしてあげてるのに、がっかりだわ。でも、あなたがギミューと入れ替わっちゃったのは、なかなか傑作だったわよ。これは、もう間違いないようですね。この二人が、今回の犯人です。余計なことをしてくるからには、よほど腕に自信があるのに、見せてみろ。どうした？貴様の力はそんな手？こんなものか。期待外れだ。面白くもない。もう終わりだ。安心しろ。お前のエネルギーは俺が使ってやる。待って、ミラ。ねえ、あなたの後ろには誰がいるの？あなた一人で時間を超えて私たちに立ち向かうなんてできるわけないわよね。そう、だんまりなの。まあいいわ。ミラ、もう少し放っておきましょう。いいでしょ。どうせあなたにとってはただの雑魚よ。大したエネルギーにもなりゃしないわ。今はまだね。さあ、そろそろ次の時代へ行きましょう。もう少しだけ生かしておいてあげる。でも私たちの邪魔をしたらすぐに消えてもらうから。待ってください。今追うのは危険です。まずは戻ってきてください。お疲れ様でした。今回も見事な戦いぶりでしたよ。これで歴史も正しい流れに戻りました。ようやく見つかりましたね。歴史の改変を生み出している二人組が。トワとミラ、そう言っていましたね。あいつらはいろんな時代の戦士からエネルギーを奪っているようです。その影響で歴史が間違った方向に。あいつら一体何者なんでしょう。特にあのミラという男はただ者じゃなかった。暗黒魔界の住人よ。あなたたちの時代よりはるか未来のね。時の海王神様。
トアは暗黒魔界の王、ダーブラーの妹よ。そしてミラは、トアが作り出した最強最悪の戦士。あいつらは、様々な時代のエネルギーを奪うことで、暗黒魔界の封印を解くつもりよ。封印が解けたら、どうなるんですか？世界中のバランスが崩れるわ。この世もあの世も、宇宙も時間も。無事には済まないでしょうよ。そんな、とんでもない奴らじゃないですか。いなくならないものね、悪人って。以前、時の巣を乗っ取って、時空を支配しようとした、とんでもない奴がいたんだけど。この気配は。そんな、早すぎる。こんなにすぐ歴史の改変が起きるなんて。とにかく、様子を見てみましょう。準備ができたら声をかけてください。What?